んからな、このわけのわからん時。あーちょごめん。うわー、めっちゃ時あれ、これアーチャー。アーチャー、アーチャー結構強くないですか？ロフトのやつですよね。アーチャーね、強いって聞くからさ、やったんだよ。したらさ、もう全然ダメだよね。最初なんでグラップルで行ったよって話よな、これ。グラップル、ああ、いけないことないと思うけどね。違うね、投げ方が悪かったよ、本当に。なんか敵の群れの中にグラップル投げて、でストーカーに刺さって、はい、よしこれ処刑いけんじゃないって思ったら、あのその塊の真ん中にパイロットがおって、もう瞬殺よ。はあってなったから、アーチャーはやめよう。アーチャーやめよう。何使おう、まあグランチャーかな。なんだかんだでよく使ってるからね。え、これはソウさんは今は、え、アップできてるん？うん、嘘。これ何もないんすけど。嘘やん。え、待って、え、嘘。アップデを確認するっていう風なあるやん。お知らせ。いや、俺は何もないっす。嘘。え、もうされてんの？されてるんすかね。でも何も書いてないんですよね。インストールしましたも何も。でもさ、私これをやるには。で、くれてんのかよ、くそ。みんな一緒でしょ。ん？どうしたらいい？で、今できないんですか？今ね、検索中っていうのは一応出てる。一応そのパーティーメニューにはいるよ。あー、ちょっとやってみます？普通に。うん。じゃあアンドゥ、あれ終わってんの？おさい。でもな、新しく増えるバナーさ、なんか支持者からのギフトらしくって、自分で解禁しようとしたらさ、はいはいはい、あれやねんって、1500いいねんって。高っ。そうやろ、高いやろ。はぁーって思ってさ。でもあれですね、勢力変えるしかないっすね、こまごまと。ぷわー、フォワード酔っ払いおじちゃんはやる気なくすからダメだよ。もうなんか、りょうくん、もしかしたら事故が起こってから、なんかコントローラーがそっちに移るかもしれないから、ちょっとして。やっ。やってみ。あれ、これアンドいやいますよ。A64? ライアン、コントローラーが来た。コントローラーが。あっちで撃ってんか。うえった。壁に向かって走れば。いよなんか遠くからさ、グレネード投げてるやつおるよな。グレネードめっちゃ飛んでるね。ソフトボールか。ちょ。で、L1 で立体起動す。刺されば。上におるやん、あいつ。ナイス。まるで、その場でしゃがんで走ってたらスライディングになります。前進を続けろ。上におるやん、あれ。あと三角ボタンで武器の切り替え、あ、そうそう、それがピストルで、長押しでもし変えたらタイタン用の武器になる。あ、びっくりした。またここで撃ってるよ、もう。
タイタン用の武器はタイタンに使った方がいいっすよ。多分プレイヤー1だと普通の順応が多分ズームがついてからいい。あーちょっとここでパイロット死んで、いつでも呼び出して。あっこで死んでんやけど、何かあったのかな。あちょあの抜けれませんか。抜けれない、そうですか。この人も私と一緒や。座ってる。矢印のところに自分が降りてくる。あらあったー。あそこまで。逃げて逃げて。あこれ最後船に。やば、そうなんですよ。最後船に逃げるんですよ。あれ、これドロップシップどこ上。ベリーさん生きてます、まだ。うん、生きて、うろちょろうろちょろしとる。戦中地点に向かって。あっ、あっ、くぅー。あー、めっちゃ撃たれてる。迎えに行った船を勝ったチームは迎撃するんで。そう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 。で、負けたチームは逃げんねん。美味しいよ。うん。スペさんは一個も反応がないけど生きてるん。うん。お昼食べてた。あ、お昼食べてた。はいはい。アンドゥお兄さんうまいから。あー、2列目に移されたの。ちなみにソフトボールできました。ソフトボールすごいな。なんでソフトボールで来ようと思った。強い。だから。マジで？アンドゥがめっちゃ飛んでってんねんけど。ビヨーンって。私パルスやからな。やったー、へっしょ。一発、腰ダメが強いから腰ダメで一発で撃ってる。あ、ちょ、そ、あなたには用がなかったのよ。うわ、当たんねえか今の。あ、ちょ、痛いよんだよね、ありがとう。でもなんかいろんな武器があって、みんなそれぞれ本当に向き不向きっていうのがくっきり分かると思う。なんだ、あ、ことんねんやん。一回上にいるな。私はここの神経を打つわ。あ、やめて、どこで打ってんの、やめて、そういうの求めてないからやめてください。あ、くっそ、カーテンが邪魔だ。あ、ちょアシストだったよ、倒せないよ、この人強いよ。タイタンじゃん。え、もうタイタン出てんの。最初はあれやけど、追いつくの大変やけど、慣れたらすごい楽しいね。あ、やめて。出た。やった、ナイス。
うわ、トーンやん。マジかよ。おる。いつでも呼び出して。アナウンスですね。キッバンス。いったー、もうさなん、ちょっとやめて、そこで撃ってんの誰だよ。どこでどう何を撃ってんのかがわからん。ナイス。痛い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 。あそこパイロット、ちょ、向いて向いて。頑張って、もっと差をつけるのよ。ヒーリーがやってたけどな、仲間が逆に邪魔してる。まさに圧倒的なキルね。ヘイ、そこの彼女、ちょっと乗せて。ちょっと降りてくんない、やめて、そういうの。ひどい。今のめっちゃ傷ついたわ。今のめっちゃ傷ついたわ。よっ、どっかにおったぞ。いいぞ、勝ったぞ。勝ったね、やったよ。イエーイ。8キル、1、やば、19キルって。は？はぁ。恐ろしい。どこ迎撃場所？逃げたいけば十分。うん、逃げたいから十分よ。何それ？いいの？それニュークリアじゃない？アンドゥ。大丈夫でしょう。じゃあね、今さ、そのさ。あ、見てみた、まだ落とす。壊せー、壊せ、壊せ、やったー、ナイスー、イエーイ。なんだこっちは。やった、すごい、安藤さんすごい、3番目に入ってる。いやー、すごい。いやもっと褒めろ、もっと褒めろ。うわ褒めたくないパターンのやつや。はい。あー、もうなんかよく頑張ったよ。コウモリ？なんやい。敵のシール？これ聞かれて突っ込まれたら美味しいなって思いながら。見事に突っ込んでくれましたね。大阪人やからね。ちょくちょくさ、デッテニー2のあれが出てきたね、情報が。今、プレイステーション公式 の、 あのツイート見てるけど。なんかね、もう全部がリセットされてるから、初心者っていうか、デッテニー2の新規プレイヤーも安心して絶望の淵から始めるといいよみたいなことを書いてる。絶望の淵。でもな、そのトレーラーとかもちょくちょく出てて、バンジーが出してくれてて、結構ね、うわ、面白そうだよ。うわ、ちょっと待ってよ。ほい。もう君らツイッター載ってないからさ、メッセージ送るん。あ、そや、帰るんちゃん、これで。うん、うん、あの武器スキン、私あれが欲しいね、うん、サンダーボルトのさ、サンダーボルトやったっけ、うん、のサンダーボルト、うん、ちょっと待って、ね、あの武器スキンが欲しいね、うん、めっちゃ可愛いねんって。うん、サンダーボルトの武器スキン、何それ。知らない、適当に言ってる。あ、でもこの餅っていうのも可愛いよな。ヘムロックか。餅？うん、餅。オープネー餅。これめっちゃ可愛いよな、8ビット。
320円もする。マジかよ。俺のカートゥーンネットワークに出てきそうなバナー欲しいな。あったっけそんな。カートゥーンネットワークに出てきそうな。だって、タック脱出できない。なんで？タイタントゥーズ面白いで、見てるけど。むっちゃ可愛い。ねそれ。え、タイタントゥーンズ知らん？知らん。YouTube でタイタントゥーンズって調べたら出るで。これ欲しい。この寿司バーとかカフェとかさ、うん、高いよな。1500やで。支持者からのギフト。何の1500それ、リリック的な。リリック的な。あー、あれか。うん。どれにしよっかな。1,2,3,4,5,6 種類ある。種類どうしよう。バカバカ。青色綺麗よな。でもな、殺される瞬間見てしまった。あ、でもカフェかわいい。リロードいるかな。タイタントゥーンズも欲しいな。なんかこの恐竜の密集してるやつが欲しい。ネッシーボールと、あの、チンアナ、チンアナゴみたいなやつですか？うん、そう、むっちゃ可愛いやん。うん。でもその隣のさ、ノーススターと BT っていうのもいいよね、雰囲気が。リア充って感じで。うん、ノーススターと、ああ、手繋いでるっぽいやつですかね。ですです。むっちゃ可愛い。なるほど。まあ、やっぱベリーさんには白ご飯が似合ってますよ。なんて。白ご飯って何？ご飯と白ご飯。なんで白ご飯が似合うっていう風なイメージがついてんだよ。じゃあお茶漬けのバナーが出るように運営に言いましょう。何よ、お茶漬けのバナーって。ほんと。ひどこの子ら。